さあ、皆さんお元気ですか？続いては漫画コラムの時間です。私はグローバルで漫画界が誕生するのが日本の漫画界に必然的に迫る大惨事を防いでくれるでしょう。解決策になるでしょうと主張しました。そして日本の漫画界は私たちと日本政府が賢明であれば今から2倍程度は成長することができます。必ず2倍以上成長することができます。しかし長期的に見てみますと必然的に来る危機があります。こんな話をしました。それでは2倍の成長というのは年間100億ドルです。1兆5000億円から1兆6000億円の市場ですね。このような巨大市場に成長するための賢明さとは何ですかという話を今してみます。それ以前に世界各国の漫画界が誕生しますとその国にもいいですしグローバルデジタルサービスにも良い影響を与えるでしょう。海賊版漫画の退治にもいいですし日本の漫画界の問題も解決してくれます。わあ、これは万病に効く薬じゃないですか。この薬一つだけ飲めば全てが解決されて人生が幸せになります。そういうことですか？そんなはずないでしょう。当然たくさんの問題が新たに発生します。解決しなければならない多くの難関が私たちを待っていることになります。当然そうです。本当に大変だと思います。そういう未来の夢を見ながらこの YouTube をするだけでもとても大変です。とても暑いのに当然大変な問題が生じるでしょう。仮面をかぶって撮影するだけでも私は今難関に直面しました。私には今が難関です。よく見えません。とてつもない問題が生じるでしょう。しかしそれは次の話です。今はですね、当然希望的な話をしなければなりません。私が信じているこれから来る未来を希望的な話です。頑張って今はやってあげるタイミングじゃないですか。だからそうなんだと理解お願いします。それでは我々にどんな賢明さが必要なのかとことですが、実はとても常識的な話です。とても革新的で素晴らしいし大した話ではなく、他のところで聞いたらそれはまあ当たり前のことを言っているんですかと思うほどとても常識的なのです。その話を今からやってみます。さて、日本の漫画界です。私を含めて日本の漫画界とです。日本政府が賢明であれば日本の内需市場は100億ドルには必ず到達しそれ以上もありえます。そのための賢さとは何ですか？まず1番です。デジタル転換を攻撃的に行うことです。攻撃的にです。デジタル転換についてさっきこういう話をしました。デジタル転換はあまりにも当然のことです。今日の夜はご飯を食べないといけないように当然の話です。デジタル転換を準備しなければならないこともあります。とても常識的なレベルなんで今では新しい話も属しません。そうしたら新しい賢さとは何ですか？攻撃的なのが賢明なのです。デジタル転換は当然起こり、こんな現象はもうとても自然です。息をするように自然で、今日の夜ご飯を食べないといけないように自然です。攻撃的にしなければならないということです。やった！これで漫画がデジタルに切り替わります。することではありません。今は攻撃的でなければなりません。攻撃的というのは何ですか？積極的なことよりももっと頑張らないといけないというよりも自然なことよりもっとどの程度攻撃的になるかというとアメリカの IT 会社のようにです。これからやる賢明さというのは実はとても自然な話なんです。アメリカで最高に上手な IT 会社のようにではなく、アメリカで IT ビジネスをするならこれくらいはするということで、これからは私たちがやらないといけないということです。その程度もできないんですか？私たちがスティーブ・ジョブズのようにうまくやらないといけないんじゃなくて、ネットフリックスのようにうまくやらないといけないんじゃなくて、イーロン・マスクのようにうまくやらないといけないんじゃなくて、
ただアメリカでは平凡な程度でも素晴らしいことが起こるということです。それはこういう意味です。日本の漫画界あるいはグローバル漫画サービスにおいてスティーブ・ジョブズのような人が現れたら、イーロン・マスクのような人が現れたら、想像しただけでもドキドキすることが起こるでしょう。しかし一応100億ドルあるいはそれ以上の到達を考えた場合、アメリカなら平凡な程度のレベル線上で攻撃的なデジタル転換が起こることを願っています。起きなければなりません。起きたらそうなる、こういう話です。さあ2つ目です。攻撃的なデジタル転換の革新はたくさんのお金を投資するという意味です。ということは日本の漫画界というところが皆さんがびっくりするくらい外部のお金が入ってこない世界です。50億ドルにもなるものすごいコンテンツビジネスなんですけれども、ハリウッド映画界は過去から多くの外部資金も流入し、海外などで投資も活発ですし、今この瞬間にも多くの投資が行われますが、日本の漫画産業は外部投資がほとんど行われていません。株の公開もほとんどされていません。角川やスクウェア・エニックスなどが外部投資を受けることができる場所です。その次に LINE とピコマが、今や韓国の資本が日本の漫画界に入ってくる効果がありました。 LINE 漫画やピコマのようなサービスが始まるのをとても感謝しなければなりません。わあ、携帯電話で漫画を見れるようにしてくれてありがとうございます。こんな単純なレベルではありません。外部の資金を日本のデジタル漫画産業の転換のために使うことができるチャンスを作ってくれたのです。これは素晴らしい意味を持っていて、とてもありがたいことです。そして私は韓国人ですから、故郷の事業がこんなことをするということがとても誇らしくもあります。本当によくやっています。そして LINE の場合は今 LINE 漫画は株式上場を準備しています。株式上場に成功すれば漫画事業にお金が投資されるのです。これも攻撃的ですが、もっと多くなければなりません。日本の漫画界全体により多くのお金が投資されるべきです。攻撃的なデジタル転換の革新は多額の投資金を意味します。その次にどんな大金なのかですが、ではこのたくさんのお金のポイントは、なくしてもいいお金のことです。あれ、なんだよ、なくしてもいいお金がどこにあるんですか？なくしてもいいお金は実際に存在しません。その観点の問題ですから、ただの観点の問題としてお受け願います。つまりこれはビジネスオーナーのお金ではありません。ビジネスオーナーのお金には触れる必要はありません。会社の準備金もあまり使う必要はありません。それは外部投資金のことです。外部投資金です。外部投資金や外部から支援したお金です。支援したお金も重要です。このお金はなくしてもいいお金です。見方によってはですね。ではどうやってなくしてもいいですか？では4つ目です。失ってもいいお金は攻撃的なビジネス挑戦をしていますが、失敗してもいいお金、攻撃的で上手だったら失敗してもいいお金です。その次にもっと重要なことは、インフラストラクチャーの構築には多額の費用がかかる。多くの費用を使わなければインフラストラクチャーが作成されにくいです。徐々に成長することができます。徐々に苔が生えてくるように国のインフラが成長する可能性があります。でもものすごく長くかかります。早くやらないといけません。早く、そのような認識でしなければならないということです。5番目です。デジタル転換はですね、革新的なプラットフォームと革新的なサービスです。そして新しい市場について驚くべき美しいビジョンとともにしなければなりません。そのビジョンがないといけません。ただ頑張ればデジタル転換になるんじゃなくて、素敵で驚くべき美しいビジョンが提示されなければなりません。そしてそのビジョンを投資金として実践しなければなりません。そのような美しいビジョンが投資金を実践して失っても
人々が首を縦に振るようになります。失敗しても新しいインフラストラクチャを作成するのに貢献することです。お金はビジョンに合わせて敷かれていなければなりません。美しい夢が床にずっと敷かれながら積み上げられるんです。踊り石のようなものです。その次に6番目です。今まで話したことはですね、実は一つの単語で表現できるということです。より多くの意味を含んでいます。それはつまり、日本の漫画産業が IT 化されなければならないということを意味します。IT 化されるべきだということはデジタルに転換されましたから IT 化されるんじゃないですか？違います。さあ、皆さん世紀の名画モナ・リザをルーブル博物館にある作品をサービスしますと、モナ・リザが IT 化されたんですか？ミケランジェロが IT 化されたんですか？レオナルドなんですけど、ミケランジェロって言ってしまいました。すごく恥ずかしいですね。私がルネサンスの2人の巨匠を冒涜しました。この間違いはカットします。何卒ご理解ご了承ください。訂正してレベルト・ダ・ヴィンチが IT 化されたんですか？違います。デジタル転換はですね、ただのデジタル転換です。それを IT 化だと勘違いしたらそれは災いです。では IT 化とは何でしょうか？漫画家は IT 化する必要はありません。クリエイターは IT 化される必要はありません。映画のデジタル産業のためジェームズ・キャメロン監督が IT 化されたマインドで武装する必要はありません。監督は映画を見事にうまく撮ればそれで十分です。では誰が IT 化されるべきでしょうか？ビジネス主体が IT 化されるべきです。そして国がそのようなマインドで支援をしなければなりません。それで漫画事業をする人々のマインドが IT 化しないといけないんですが、私がここで本当に悲しくて驚くべき話をしますと、私が日本と韓国で漫画産業を営む IT 会社の人々に会ってみました。韓国の会社にも会って日本の会社も会ってみました。彼らといろんな話をしてみたんですが、彼らに IT マインドがあるという考えを受けませんでした。 IT 会社なんですけど、本を出版する出版社の人に会ったのではなく、70年代の出版社や100年前の出版社の人に会ったのではなく、驚くべきことにその会社自体は IT そのものなのに、漫画産業の部分になりますと驚きと不思議なほどマインドがオールドです。よく見ると理解できる面もありますが、いずれにせよオールドです。さあ、マインド自体が IT 化されなければなりません。7番です。成長のため既存のビジネスの資本構造を変える必要があります。そして多くの国内外の企業が日本の漫画市場に参入しなければなりません。だからピコマや LINE 漫画のような会社が参入したのが私はとてもいいことです。もちろん故郷の韓国にとってもとてもいいことですが、日本の漫画界にもすごくいいことだと思うんです。そうじゃないですか？私の主張は何ですか？みんなにいいことを選びましょう。みんなにそういうのがいいことです。そのためには多くの企業が日本の漫画界に参入する必要があります。中国の会社は日本の漫画市場に参入しなければなりません。アメリカの会社も参入しないといけません。すでに参入するという IT 会社は確かにあります。しかし不思議なことに漫画事業になるとあまり IT 化されません。そんなに立派な会社なんですが、不思議なほどオールドに変わってしまうんですよ。本当になぜなのかは私もよく分かりません。そしてサウジの会社は何をされているんですか？日本の漫画市場にも参入しましょう。日本の漫画事業そのものに参入しましょう。日本の漫画をグローバルサービスだけにするのではなく、サウジの漫画界を作りましょう。日本の漫画事業そのものにも参入しましょう。私たちと皆さん、本人たちのためにです。その次に8番目です。これはとても重要なことなんですが、クリエイターたちに今より従来の方式よりはるかに大きな収益配分をしなければなりません。ここで漫画家と言わなく
クリエイターと表現したのはですね、 IT コンテンツビジネスは漫画だけでなく音楽、映画のすべての領域でそうしなければならないからです。すべての領域でそうしないといけません。実際に Amazon のような会社はうまくやっています。今この映像に出ている YouTube もです。少し前までかなりうまくやってきました。およそ収益の60から 70% をクリエイターたちに収益配分をしてあげました。私は60から 70% が基準になるのがいいと思います。多くの収益配分をしなければなりません。この収益配分が世の中を非常に巨大に変化させるでしょう。漫画界だけで起きているのではありません。収益配分をどのようにするかがこの世の中をどのように発展させ形成するかに非常に大きな影響を及ぼします。よく考えてみましょう。皆さん、漫画家たちに印税を与えるということを日本の漫画界が1950年代に実行して今の日本の漫画界が誕生したのです。その偉大だったアメリカンコミックスが市場が小さくなりグローバルコミックスの主導権が日本の漫画に移った理由はいろんな理由があるかもしれませんが、コミックスは作家たちに収益配分をあまりしてくれなかったのです。印税をあまり与えなかったんです。このように収益配分はものすごい影響力があります。賢明で強力な世界が来るためには漫画家を含めたクリエイターたちに収益配分をしないといけません。そうすれば市場が変化し成長します。後でもっと詳しく話す機会が来てほしいです。その次に最後です。9番目、人気のない作家と漫画家志望者のための広範囲で効果的な支援が必要です。自分で成長させておいたりとか自分たちでバイトしたり両親から無利子でお金を借りたり、それとも両親の家に住むかどうか勝手にしてではありません。これまではそういう方法もありました。とにかく漫画家志望生たちは本人が一生懸命生きる道を探さないといけません。夢を叶える道を探さないといけません。でも国が支援してくれた方がいいです。国が助けるのがいいです。国が助けてくれるだけでなく企業も参加した方がいいです。そうして寛容な支援システムがあれば市場は比較にならないほど成長します。理由をあえて説明しなければなりませんか。お金のために故郷に帰らなくてもできるということ以上に説明する必要があるでしょうか。ある貧しい漫画家志望者がお金のことで苦しんでいましたが故郷に帰るのを防ぐこともできるんですが、これ以上理由を説明する必要はないでしょう。そしてまた重要なのは収益が低い人気のない作家たちです。収益の低いプロの漫画家たちで実力がないから収益が低いんじゃなくて良い作品を作ろうとしているのでそうなることが多いです。本がそうなんです。あまり売れない漫画家たちが諦めないように妥協はいたしませんように国や企業が彼らを支援してくれれば漫画ビジネスは強力に成長します。今こうやって落ちていたんですけど96年からこうやって落ちてましたがこうやって登って数年間登っていて今は少し平行線で止まったんですがここからまた上がります。漫画界はヒット作だけで少数のヒット作だけで形成されるわけではありません。広範囲に及ぶことが漫画の世界の核心です。私を愛してくださる皆さんのおかげと稲垣先生のおかげでジャンプのおかげでドクターストーンが私には身に余るほどたくさん売れました。でもドクターストーンよりずっと売れませんでしたが数多くの素晴らしい作品がこの漫画界には存在します。そういう作品を支援しています。作家たちを支援することができればと思います。とても素敵なことが起こるのです。9番が最後ではありませんでした。最後の10番です。広範囲な支援を含めた話なんですけれども政府や重要な国家システムで漫画事業に積極的に関与しなければなりません。先ほど支援について話はしましたが漫画家志望生、新人作家そしていい作品を作りますが
あまり売れない人気のない作家たちを支援しないといけないんです。それは国家システムがしなければならないことの中の一つです。より多くの広大な領域で積極的に関与して支援してあげないといけません。例を挙げますと、資本構造の変化に関与したり、収益配分に関与するとか、流通網の改善に関与したり、デジタル転換に関与したり、そういうことを国がなぜ関与するんだと思う方はいらっしゃるんでしょうか。皆さん、日本政府が半導体産業に関与することについてどう思いますか？やってはいけませんか？間違っていますか？アメリカ政府が半導体産業に関与するのはどう思いますか？適当にうまくやっているから政府が何もしていないんですか？当然そうではないでしょうね。私がもし日本で起きなければならないという関与の基準は、日本政府が半導体産業や自動車産業に関与する程度のレベルを意味します。その程度だけ関与してくれてもいいです。日本の日経指数を上昇のために関与する程度にしてもいいです。漫画産業のために為替レートの調整をお願いします。その次にさらに進んで、現在グローバルスタンダードになってる強力な自国の産業支援と発展のための各種努力と保護のための努力はグローバルスタンダードになりつつあります。21世紀の標準になりつつあります。これを日本の漫画産業にもやってくれるとしたら、もちろん正義を基準にしてくれなければなりません。とにかくこうしてくれるならそれは賢明です。実は私が言ったこの10種類はですね、他の産業の世界から見れば常識的なレベルです。半導体は当然国があれこれと助けを与えなければなりません。関連法も作らなければなりません。半導体を勉強するという学生たちを支援しなければなりません。これが非常識ですか？これが変な話ですか？変なのはこれです。日本の漫画家志望生たちと漫画家は宝物で、21世紀の文化産業の石油であり、米であり、半導体ですが、どうしてそんなに支援してくれないんですか？そういうことです。それで皆さん、日本の漫画界の立場では、私が話したこの10つの賢さとは、聞き方によって若干ひどい話だと思いますが、そこまで必要でしょうかというような気がするかもしれません。もしそのようなご不便でしたら申し訳ございません。しかし私はですね、これが常識的なことです。最小限のものとして受け入れなければならないと思います。そうだったらいいなと思います。それなら私の考えは市場規模の2倍が近いうちに来ると思います。いよいよ私たちの話の核心に向かっています。長期的に見ると巨大な危機が私たちを待っています。もう少し具体的に言いますと、多分遅くとも15年後からは本格的に危機が迫り始めると思います。私はそう思います。どうかそうじゃないといいんですけど、そうでなければ私は命を捧げてもいいです。本当に切実に来ないでほしいです。しかし大危機は必ず訪れるようです。それは出産率が低いそうです。低い出生率が与える影響については次の映像でお話しします。それでは今日はここまでです。ありがとうございます。